こまで逃げるかしら。倒すまでずっとよ。初心者のシャドウフォームの敵を狙いますが当たりません。あ、飛んでいくんじゃないわよ。これで完全に逃げられたわね。まあいいわ、それならそれで別の敵を狙うことにするわ。というかお嬢様、グライダー買いました。ふふ、フォートナイトにあのチャレンジが終わったからね。ダークエンジンっていうグライダーをもらったのよ。それチャレンジしたら誰でももらえるの？多分誰でももらえるわ。なるほど、それはぜひやっておきたいですね。フォートナイトにあの期間だけだと思うから、やるなら早めにやっておいた方がいいわよ。まあフォートナイトにあっていつまでやってるか知らないんだけど。あ、ゾンビを撃ってる敵がいるわね。このまま倒せちゃう。うん、イージー。そしてゾンビが今度はこっちに向かってきたわよ。邪魔邪魔、さっさと消えなさい。青のポンプショットガンが落ちてるわ。あと他に欲しいものはこのポータブル先に拾っておくわ。それ取っておく必要あるの？まあ危なくなったら使うってことよ。今回は練習トーナメントなんですね。そうよ。1ってことはまだ始めたばかりね。む、なんか向こうに飛んでいった敵がいるわよ。あっちはアンチとは真逆ですが。どうするのお姉様。倒しに行くわ。っていうかあの敵多分私が最初に倒せなかった敵だし。あのシャドウフォームで逃げられた。そうよ。今回も逃げられそうね。多分こっち側にいるはず。いえ、飛びました。く、さっきからキョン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 と。お姉様も高く上がったけど、前には進んでないわ。どうしたのですか？あの敵、今ゾンビに追われてたわ。もしかしてこの距離から狙うの？もちろん。キューブフラグメントの影から出てきました。ふふ、悪いわね。お姉様アサルトライフルでシールド全部削ったわね。しかしここでお姉様に敵の反撃。は、反転グライフル。お姉様のシールドも一瞬で消えたわ。敵はなんとかショットガンで倒しましたね。ち、これシールドポーション飲んでる暇ないわね。しかも、シャドウフォームを解除する音。新しい敵が来たわね。最悪のタイミングだわ。それにショットガンを外してしまいました。あ、これ死んだわ。悟ったお姉様。であれ、なかなか死なないわ。敵が飛んでいきました。あ、それじゃあ私も飛んでいこうかしら。敵が撃ってきたけど、ここもガンガンお姉様に当たらず。もしかしたら勝てるかもしれませんね。これこの岩陰に隠れておいて、敵がこっちに来たところを狙い撃つ。さっきサブマシンガンで体力削ってたから敵の体力なかったみたいね。これでようやくシールドポーションが飲めるわ。しかしあそこから生き延びるとは。たまたま敵の攻撃が当たらなかっただけよ。敵の攻撃を滑り抜けたのよ。嘘つくんじゃないわよ。しかも今にか医療キットが出たわ。もしかしたら今日はこのまま優勝しちゃうかもね。って、なんで飛んでるのよ。あ、お嬢様、言ってはいけません。なんでよ、嵐がもう少しできます。大丈夫よ、今の私なら嵐なんて余裕で回避できるわ。あ、これ死んだわ。それに私は、ポータブル叫びを持ってるのよ。もううまく買った方がいいのでは。だから、心配しすぎなのよ。こんなのは普通に階段を作って、上からピョーンと飛べば、余裕で抜けられるわ。余裕って、何なのかしら。キャッチしたらすぐにポータブル叫ね。あ、これは嵐の中身。ね、なんでこんなことに。完全に調子に乗ってたわね。嵐ね。最近また嵐で死ぬことが多くなってきましたね。なってないわ。気を取り直して次よ次。また階段作ってるわね。この先に敵がいるのですか？いるわ、ほら、あの木の近く。しかしこのグライダーまだまだしいわね。ハロウィンイベントのグライダーよ。まだまだ引っ越そうぜんよ。というかこれは敵に。酒抜かしたわね。こんなもので私から逃げられると思っているのかしら。これは敵にとって死のフライトになりそうです。一体どうするのかしらね。ダークエンジンがどこまでもお前を追うわ。お姉様、ストーカーはやめた方がいいわよ。ストーカーじゃないわよ。このグライダー、なんか車輪がぐるぐる回っていますね。後ろに積んでいるのは何かしら。キューブフラグメントをさらに細かくしたようなものにも見えるわ。それが動力源なのでしょうか。多分ね。敵がアンチの方に向かってくれて助かったわねお姉様。もし逆に言ってたら、私は追ってないわよ。もう少しで地面だわ。一体どこに降りようとしてるのかしら。あ、これお姉様が先に降りるんじゃない？その下に行ったか。でも残念ね、これじゃあすぐに場所はわかるわ。あ、いました。お姉様すぐに敵の近くに。これで終わりよ。終わってないわよ。あれ、倒したと思ったんだけど。次で確実に倒せるでしょう。それじゃあ今度こそ終わりよ。たくさん逃げたのにお姉様が殺したわ。随分時間を使わされたわ。金のヘビーショットガンです。それにであのアサルトライフルも。一気に装備が強くなったわ。それじゃあアンチに向かうわよ。お嬢様、下で銃声が。あそこね。一人はもうすでに倒したみたい。それじゃあその倒した敵を倒すわ。サイレンサーキーアサルトライフルに初当たりました。これは、一気に行くわ。敵の建築めがけてお姉様ダイブ。この屋根の上に着地するわ。敵はどうするでしょう。あれ、この音。ショックウェーブグレネード。まさかここで使ってくるなんて。敵が高く飛んでしまいましたね。あの敵、一体どこに行ったの？お姉様の進んでる方で間違いはなさそうだけど。姿が見えないわ。ショックウェーブグレネードでそんなに飛べるものかしら。一個ではなく複数持っていたのではないでしょうか。それなら結構飛べるわね。それに今は飛んだ後にグライダーが使えるからね。む、今奥で敵の建築が見えたような気がしたわ。そこに向かって飛ぶのですね。もちろんよ、もう少し高く積んだ方がいいわね。もうかなり高いわよ。敵の上を飛ぶにはまだ十分じゃないのよ。ま、これくらいならいけるわね。お嬢様ついに飛びました。ゾンビと戦ってるわ。随分早い段階で気づかれたわね。敵はすぐに壁を立ててきました。こっちも早めに建築するしかないわ。どっちが上を飛ぶかしら。私よ。確かにお嬢様の方が少し早いわ。ショットガンを一発当てたわね。早くそこから降りてきなさい。建築を崩すお姉様。敵もかなり早く建築してますね。お姉様が崩して敵はまた作る。ここよ。ショットガンは防がれてしまいました。どんどん登っていくわね。一体どこまで登るつもりなのかしら。お嬢様のことは無視ですかね。なんかもうお姉様関係なく高く積み上げてるわ。私を無視なんて意図帳ね。お嬢様も負けじと上に。ぐるぐるしながら上に登っていくのね。ただ少し階段の位置が高いような。これは、
めんどくさいわね。登るの諦めるの。諦めたわ。下から崩した方が早い。お嬢様上に登るのを諦めて土台から崩していくようです。まずはここを破壊してと。もう壊した頃にはそこに敵いないと思うけどね。それならそれでいいわ。これで一気に崩壊していきます。うるさいわよゾンビども。果たしてまだ上に敵はいるのかしら。どうやらもういないみたいね。どこかで回復していることでしょう。別の敵でも探しに行くわ。ってことで別の敵発見。撃ち合ってるわ。お嬢様の攻撃は当たりません。残念ネーム。逃すんじゃないわよ。どうやら近くにスナイパーライフルの敵もいるみたいですね。一応壁で塞いでおくわ。あの塔の敵の場所、アンチに入っているのかしら。多分ギリギリ入ってないわね。ということはここで待ってて待ちますね。その前に撃ち抜きたいけど。お姉様のエイムじゃ無理よ。あ、ロケットランチャーが。どうやらあの塔の敵の圧縮をしてしまったみたいね。ドカーンと死んじゃったわ。そして敵が一人こちらに飛んできました。飛距離が足りなかったのかしら。多分そうね。下で建築してるわ。なんかジャンクパッドの方に向かってるけど。あれ、下が崩れちゃったわ。お嬢様下に。敵のスナイパーライフルで崩されたのかしら。どうやらそのようね。今お嬢様の周りに結構敵がいますね。どこから潰していくのが正解か。多分正解なんてないわ。全部倒せれば問題ないけど。お嬢様、一体どこに。この、誰が置いたのかわからないジャンプパッド、私も使おうと思って。そしてさっきまでいた場所に戻っていくわ。今一人はっきり見えてますね。あの階段を作ってる敵を狙うのが一番早そうね。でもあの敵もお姉様を狙ってきてるわよ。それもスナイパーライフルで、です。この状況、私もスナイパーライフルが欲しいわね。そんなものはないわ。そのスナイパーライフルの敵を撃ってる別の敵が。それじゃあ私はその敵を狙うわ。止まってるから結構当たったわね。シールド削れなかったわ。よし、決めた。まずはあそこにいる敵を倒す。お嬢様敵に向かって一直線です。しかも気づいてないわ。じゃあね、スナイパーライフルの敵。お嬢様あっさり倒しました。もう一人の敵がお姉様を狙ってくるかしら。いや、撃ってこないわね。撃ってこないなら、今の敵のアイテムをあさるわ。コンタクトサブマシンガンがあります。コモンのサブマシンガンから一気にグレードアップね。おっと、こっちに来てる敵が一人。飛んでくるのかしら。わかんないけど、とりあえず機は回収しておかないと。撃たれてるわよ。一発もらっちゃったわ。お嬢様すぐに階段を作り防御します。もうシールドポーション飲むの。まあたくさんあるからね。使わないで死ぬのが一番もったいないわ。あ、ヘビースナイパーライフル。どこ？冗談。怒るわよフラン。冗談よ冗談。もう怒っていますねお嬢様。なんであんなところにロケットランチャー。誰かいると思ったのでしょうか。さっきの敵ジャンプパッドの近くにいるけど。そして飛んでこっちに来ているような。少しよくわからない動きね。まあいいわ。着地した瞬間を狙う。お姉様のヘビーショットガンが当たったわ。そしてそのままアサルトライフルでヘッドショットです。ブーイージー。綺麗に当たったわね。さて、これでもう前には敵いないでしょ。残る敵は5人ですか。一体どこにいるでしょうか。飛んでたら見つかるはずよ。飛んでたらっていうか、飛んでる敵がいるわね。しかもお嬢様を狙っているみたい。そんな下に降りちゃっていいのかしら。これじゃあ最初からお姉様が有利ね。サイレンサー付きアサルトライフルで狙っていきます。悲しいくらい当たらないわね。ち、当てにくいわ。敵が壁を使ってブロックしてきました。さて、どうしようかしら。お姉様も飛ばないといけないみたいよ。崩してきたわね。お嬢様もそれに合わせて飛びます。あの敵は一体どこまで飛んでいくのかしら。まさか、あそこにあるアイテムを回収しようっていうの。完全に舐められてるわねお姉様。お嬢様撃ちますが当たりません。舐めるんじゃないわよ。しっかりアイテム回収してるわね。なんなのよこの銃。銃のせいにするのは良くないわ。これはお姉様が。残念。だから伸ばすなって言ってるでしょ。あと一発当たれば倒せると思うのですが。ショットガンで倒す。お姉様敵に急接近。壁一枚での戦いです。はい、フラン。ようやく倒せたわね。随分手間取らせてくれたわ。そこから落ちなさい。お嬢様敵の建築を破壊して強制的に下に。そっちに飛んでいったか。あの敵、今結構狙いやすいと思うけど。こっちに登ってこようとしたら、撃つわ。どうやら階段を登ってきてるみたいですよ。それは良くないわね。しっかりここで止めるわ。どうやら止まったみたいね。チャンスですがどうします。一回ここで様子見、しようと思ったけど、崩されちゃったわ。お姉様一気に敵の近くに。うわ、この敵に連式ショットガンじゃない。二発綺麗に当てられたらこの体力でもまずいですね。多分溶けるわ。嵐も来るし、この敵は一旦無視ね。私はさっきの場所に戻るわ。簡単に戻れそうですね。どうやら他の二人の敵が下で撃ち合ってるみたいよ。一人が今見逃した敵で、もう二人がそこにいると、残りの敵の場所が全てわかりましたね。次のアンチは、もう結構遠いわ。なんかさっきの敵後ろから来そうなのよね。今左下で建築しています。まずはあっちから倒した方がいいわね。多分敵が出てきたところを撃つお姉様。今の攻撃で一気にシールドを削りました。下に金ゾンビがいるけど、あれは多分登ってこれないでしょう。多分来れませんね。ゾンビを舐めてたら死ぬわよ。まだ私ゾンビにだけは殺されてないのよ。あ、敵が。今のショットガン外れるの。しかもなんか闘牛のように突っ込んできたわよ。私が見えていなかったのかしら。そしてもう一人の敵は下で焚き火を。全然ダメじゃないわよ。これで残り一人ね。場所はさっきとほとんど変わってないわ。窓を作ってるということはあそこから撃ってくるのでしょうか。いや、もっと大胆になったわよ。随分挑戦的な開け方ね。まあいいわ、私はその上から撃つから。敵の足が見えています。与えたダメージは10ね。そしてそのまま敵の上を取るお嬢様。敵はどうするかしらね。なんか動く気配がないけど。もうそこにいないのでしょうか。いや、音はまだあそこら辺にあるわ。きっと何か考えがあるのね。お姉様を殺す考えだね。そんな考えがあるなら聞いてみたいものね。あ、お嬢様嵐が。進む方向逆だったわ。あ、この階段邪魔。階段に詰まるお姉様。なんとか抜けられましたね。ポータブル裂け目を持ってたのね。ってことは上から来るわ。ようやく
りてきたわね。あれ、そういえばこの敵に電気ショットガンを持ってるんじゃ。か、完全に忘れてたわ。完全逃げたわね。やられたわ。一発まともに食らったわね。シールドが消し飛んだわ。まずはミニシールドポーション飲むわ。これで上は完全に敵のものに。お嬢様、そこまで余裕を持って飲めないかもしれません。あ、嵐が。もしかしてこれ嵐エンド。ゲームのバッドエンドみたいに言うのやめなさいよ。残り体力36で出られましたね。敵は上にたくさん建築してるわ。どうせあそこ崩しても飛んでくるだけだから、崩さないわ。っていうか私はシールドポーションが飲みたい。さすがに厳しいと思いますが。いや、私は飲むわ。飲み切れるのかしら。これで、大丈夫よ。体力は低いですが、シールドは100です。アサルトライフルリロードしてと。もうそろそろ敵もお姉様に気づくわ。撃ってきました。これで、終わりよ。優勝おめでとうございます。ヘッドショット当たってよかったわね。今回はこれで終わり。それじゃあね。バイバイ。ご視聴ありがとうございました。最後にチャンネル登録、高評価、コメント気軽によろしくお願いします。それではまた次の動画で。